ラジオレモネード今週のお題はホテル。まあホテル、高校時代はラブホテルよく行きましたよね。っていうかなんかも面白いし、面白いっていうか、なんかやりたい盛りだったから、ねえ、なんか片っ端から行ってたかな。うん。でもこれがね、大人になっちゃうとね、今大人なのか、今大人だよね。大人になってからはラブホテルなんて、ほんと行ったことないよね。だからどうしても高校の時の、もう10年前ぐらいの、10年前じゃねえ、もっとだよ。10何年前の、そのラブホテルのイメージしかないから、なんかどうしてもあの、なんかエアシャルダンとかの匂いのイメージと、あとワインレッドのなんかもっとくすんだののイメージしかないんだよね。でも別にこのホテルってことは別にラブホテルに限定してるわけじゃないんだよね。どうしてもそこに木村の顔があるとどうしてもそれを想像してしまうんだけど。うん。普通のホテルとかで言うとね、昔あれですわ。昔はってことも、昔、今もだやろって突っ込まれるかもしれないけど、ホテルよく壊しましたね。X で全国ツアーとか昔やってた時とかは、その時のメンバーのタイジと俺とヨシキだけなんですけど、それで全国ツアー終わって帰ってくると、破壊費っていうのがあって、それの見積もりが結構な額いくんですよね、これが。結構メンタルも飛び出るぐらい行ったりもするんだけどね。別に悪気はないんですよ。悪気はなかったんですよ。な、強しねえよ。そうですね。だからツアーとかでホテル行っても、ほとんどホテルの中どうなってたのかあんま覚えてないんですよね。だって、コンサート行って、おいで酔っ払って帰ってきて、朝方帰ってきて、で、またホテル出るから、別に、壊すぐらいだったら、あんなとこ止めなきゃいいのにねっていうか、俺がマネージャーだったらあんなとこ止めねえよ。なんか、だってどうせ酔っ払ってんだから、最初だからそこの、ちゃんとしたホテルにチェックインさせといて、酔っ払って、はいこっちですよってさ、なんか、テントかなんか張って、そこの中入れちゃえばいいじゃん。あと、土管の中かなんか入れちゃうとか、俺がマネージャーだったらそうするな。うん。どうです?最近、ホテル暮らしの多い木村さんとしては、いかがですか?最上階の角部屋のスイートは。いいでしょう。それね、ホテルトルピコとかっていうのもありますよね。ホテルトルピコっていうのもありますよね。まあいいですか。ということで、ヒデでした。